モフェスティバルイベントリポーターの小泉奈緒です。前回の動画では日産車の展示を見てきました。今回の動画では各オーナー様のご自慢のお車を見ていきたいと思います。こちらにはスカイライン、GTR、そしてオーテックブランド車など所狭しとかっこいい車が並んでいます。こちらがスカイラインオーナーズパーキングですね。皆さん特にこの車を見てください。ファンの皆さん見覚えないですか？こちらは2代目スカイライン S54 です。今の新型スカイラインニスモはこの S54 をオマージュして作られたそうです。まあ、こういった年代の古いお車を展示してくれるオーナーズパーキングの魅力を感じます。はい、ちょうど今オーナーさんがいらっしゃったのでお話を伺ってみたいと思います。お会いできて嬉しいです。よろしくお願いしま す。お名前は？石井と申します。石井さん、はい、今日はどちらからお越しになったんですか？埼玉県戸田市です。はい、そうなんですね、はい、本当に素敵なお車の展示ありがとうございます。いえいえ、ありがとうございます。あの、一番のこだわりポイントを聞いてもよろしいですか？一番はここに日産のエンブレムがあるんですけど、はい、これが66年の10月から2ヶ月3ヶ月ぐらいの間だけしかついてないエンブレムです。とっても貴重なエンブレム、はい、ということなんですね、はい、他にもこだわりポイントはございますか？はいはい、中に桜井真一郎さんのサインと砂子吉川さんのサインがあります。すごい、これは直接もらったんですか？そうですね。わー、はい、とても貴重ですね、はい、そしてお車の中もすごい、あの、歴史を感じることができて、はい、いいですね。はい、ありがとうございます。維持費にだいぶお金かかるんじゃないですか？まあ、壊れてしまうとかかりますけど、はい、壊れないと、まあ、普通の乗用車とそんなに変わらないですね。あ、そうなんですね、はい、これは普段も乗ってらっしゃるんですか？普段は、はい、まあ、他の車乗ってて、はい、あの、どっか、出かけるとドライブとかだったり、はいはい、こういうイベントだったりとか、その時には、あの、乗りますね。もうひときわすごく目を引く展示になってますね、はい、ありがとうございます。今回見れてとても嬉しかったです。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。すごい珍しい車いっぱいですね。かっこいい。先ほどのスカイラインオーナーズパーキングでは素敵な愛車をお持ちのオーナーさんにお話を伺うことができました。さて、こちらは GTR マガジンさんのエリアです。撮影会なども行われているそうです。さらにこちらにはオーテックブランド社のオーナーさんたちがいますね。歴代の個性的なオーテック社が集まっています。今日はいろんな日産車のオーナーさんたちのこだわりを体感することができました。ちなみにこのスカイラインオーナーズパーキングですが、昨年はフェアレディ Z オーナーズパーキングでした。たくさんのファンの皆様がさまざまな人気車を大切に乗っていらっしゃいます。次回のニスモフェスティバルでは何のパーキングエリアになるのか、私も今から楽しみです。次回のオーナーズパーキングの車種が決まったら、オーナーの皆さんはぜひご応募してみてください。それではこちらのエリアからは以上となります。レポートはまだまだ続きます。次回の動画でお会いしましょう。